迷子のご案内を申し上げます。ただいま村岡小国12歳白い服をお召しになった方と村岡琴美ちゃん9歳赤い人形を着られた女の子が迷子になっておられます。お父様が重曹本部迷子センターでお待ちですので、お心当たりの方はご連絡お願いいたします。